じじちゃんドアップだよ。ドアップだよ。おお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 。今日はじじちゃんのね、いっぱい遊んだカリーさん、ヘアワンダさん、あとは人参はじじちゃん、人参さんはこれ人参さんも洗っちゃうよ、じじちゃん。人参さんいい、洗って洗います。でおいでこれ洗っていい？でもこっち来なくていいよ。洗いますよ。洗っていいですか？いきます。じっちゃん行くよ。見てこっちどうした？はい、ちんちゃん行くよ。入れるよ、入れるよ。いった、いった。じっちゃん行くよ。じじにどっちから来るの？じじ入れるよ。あ、入った、入っちゃった。入れるよ。じじちゃんそれ靴下どっから出してきたいいの？洗っていい？これ洗いますよ。きれいにしますね。はい、じゃあじじちゃんは放置。あ、ごめんいやでもほらいっぱいさ遊んで汚れたじゃん。ごめんや。こっちでちょっときれいにします。すごいね。酒に言わない。どうした何？どうしたの？気に食わん。これは気に食わん。おいで。もうほら結構寿命だったよこれね。きれいにしようごめんごめんごめん。やね。見て見て、人参とかほらもうすんごいね、しおれて。うわ気に食わん。悲しいね。悲しい。あー悲しい。ごめんごめん。どうしたらいいじゃん。ごめんよ。ごめんごめん。じじおいで。こっちおいで。ごめんね。でもさ、もう汚かったよこれ。ほら汚かったよ。やだやだそう、やだやだ。ああ何も悪くないよ。すぐ終わるから。すぐきれいきれいになるよ。やだやだね。どうしたらいい？どうしてほしい？やだった。ごめんね。このままいきますよ。すごいね。結構暗くなったよ。暗くない？黒いね。汚い。これまだお湯だけだよ。全然入れてないからね。全然入れてないんだよね。すごいね。やってくれると。はい、ありがとう。私も取ってくるから待ってて。寝ました。じゃない。じゃないんだよ。全然ありましたよ。ほら。すっごい汚い。ほらこの辺の水。黒いよ。分かった分かった。じゃあもう一回一緒に洗おうか。ジジ大変だな。えれ。足落ちてますよね。はい、じゃあこうなってね。
ジジ見てハリーさん、なんか紐されてたよね。ほら紐になってる。汚いね。かわいそう。かわいそうになった。しぶれてる。これ超綺麗になったね。ほら、いい感じだよ。はい、じゃあそっち行ってもらっていい？ありがとう。こんな感じかな。見て。ほら、これ汚い。絶対一番これが汚かったよね、じいちゃんね。これね。じじも明日こんななんだよ。カットいくから。じじも明日こんななんだよ。こんないっぱい汚いの出てくるよ。家でお風呂入ってもなるもんね。これがね、なんか泥水みたいな。あ、慣れたかな。で、その靴下どっから持ってきたの？靴下どっから持ってきた？大丈夫そう？もう慣れた？慣れた。じゃあちょっとこれ流してくるね。でさ、もう一個靴下がその耳の奥の方に見えてるんだけど、どっから持ってきたのかな。ああ、くびれたね。じゃあちょっと洗ってきます。いい子しててね。待っててね。はい、ジジさん。で、これ靴下さ、バカ気になるよ。ね。じゃん。どうです？いい匂いします？ほら。いや。これハリーさん。ハリーさんもいい感じ？まだこれとは遊べないんだよ。ちょっとお座り。ほら、人参も。じじちゃん、これ干しに行こう。干しに行こうか。これ干しに行くよ。待って。これ干してくるから、じじ待ってて。ほら、人参狩りみたい。ほら。人参狩りみたい。分かった分かった。ジジ見て、ハリーさんがなんかできた、できた。これね、これここかけとこうか。激しいな。ああ、引っ掛けた。激しい。よーい、それよーしか言ってないよな。あ、丸って言った、じっちゃん。